猫、うさぎ、猫、うさぎ、猫、うさぎ、マトリス、猫、うさぎ、マトリス、うさぎ、マトリス、猫。うん、耳はね、まず人間なんで何者にでもなれるんですね。だから今後また何か増えるかもしれないね。うん、耳が4つだと、あ、そう、これはねホロライブ技術で取り付けてる耳なので、上の耳はだからね何にでもなれちゃうんですよ。そうで、カチューシャ、これ、このウサ耳はカチューシャっぽいけど、カチューシャじゃない、これ生えてる。ホロライブ技術。そう、ホロライブ技術によりね。ただね、慣れるのは人間だけ。なんかね、細胞が喧嘩しないようになってるらしい。もともと耳が生えてる、オカユンとかフブキとか、そういう子は、なんか細胞が喧嘩するから、次はリスにして、リス耳ってこと？ハム耳がさ、カナタ持ってるじゃん。だから、あれだね、ちょっと似てる感じになりそうだけど、リス耳いいね。サメちゃん？サメちゃんはほらサメだから、耳ないでしょ？うん。だから猫になれたんだね、きっと。うん、外すときブチギるの？あ、なんかね、ホロライブスイッチみたいなのがあって、それをポチッと押すと、細胞が全部こう、ギュイーンって生まれ変わって、他の耳になったり、まあ、髪の毛になったりするわけだね。だから神経は通ってるだよ。これはすごい技術なの。普通の人間は体が耐えられない。ホロライブに所属するときに耐えられる体にされるので、はいはい。なでなでしていいよ。なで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 する。じゃあ今からなでなでタイムするから、祭りの頭の上にみんな手を置いてね。置いた？それじゃあ、なでなでタイムするよ。3、2、1。祭りの頭はなでさせない、祭りの頭はなでさせない。終わり。いつの間にか、ペコーラの妹になったんですか？耳ですか？これ、そうですね。ペコーラの妹になりました。でこの耳をつけた理由はですね、ズートピアって知ってますか？吹雪がズートピア好きなんですけど、吹雪がキツネで、で、まあ、ズートピアキツネとウサギの話なんだけど、だから隣にいたいからウサ耳をつけたのが始まりですね。はい、吹雪がキツネで祭りがウサギでてーてーっていうやつです。そういう理由があります。でも結構誰とでも親和性ね出そうだし、ロボコ先輩もウサ耳あるし、あとペコーラもね、ウサ耳があるというか、まあ生えてるというかなので、そうそうそう、で割と誰とでも親和性作れるかなーっていうので、これウサ耳ついてます。にゅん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 、はい、ありがとうございます。ハイでしょ、いいね、はいはいはい、最高、笑顔見て